皆さんこんにちは、くまこです。保護猫の小太郎がうちに来て約2ヶ月、だいぶやんちゃぶりを発揮するようになってきました。普通猫って掃除機を怖がるかと思うんですけども、小太郎は掃除機と戦います。ではご覧ください。小太郎、勝ったね。勝ったね。